こっちは楽しそうだな、オビト。やつは。 うちはまだだ。随分と遅かったな。久方ぶりの運動だったんでな。鳴らすまで少々時間がかかった。ま、それも終わったがな。てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。それなのに、なんで？聞こえなかったのか。それも終わったと言っただろ。まさか。てめえ！ そいつは返す。あんたのものだ。<笑>死んでた奴が引っかき回す。キュービーとハチビは俺が取る。お前は他の二人を相手しろ。てめえらの好きにはさせねえ。 果たしてその異性、本物か見せてもらおうか。無限つく闇こそ人類全員を幸せにする唯一の方法。貴様一人の犠牲で済むのなら悪い話ではないはずだ。お前は英雄なんだ。うるせえ。 お前の口車には乗らねえ。うわっ。飛ばす。二重惑星螺旋手裏剣。なるほど。今のお前は5ヶ月すら超える力を持っているようだな。だが、 柱間に比べれば脆弱そのもの。俺を相手にするにはまだ足りん。この感じ、奴に近いものを感じる。だが、それでも俺には届かない。お前は柱間ではないからな。わけわかんねえこと言ってんじゃねえ。<笑><笑> <笑>俺は負けねえ。絶対にみんなを守り切ってやる。<笑>やはりただの人中力ではないか。 動きは鈍いぞ。なぜだ。なぜマダラのようなやつと。もう口を閉じたらどうだ。口先だけのクズは。凛が関係しているのか。 お前との約束を守れなかった。そう、俺はクズだ。だがお前はこの葉の英雄だ。お前までそうなる必要はないだろ。これが現実だ。託した側も託された側も、この世界で生き長らえた忍びは皆クズになる。俺たちがいい例だ。 この世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。だから俺はこの世界を作り変える。おめえら、ナルト、影分身か。おめえらムカつきすぎて文句が思いつかねえ。だから 代わりに俺のことを一つ教えとく。俺はクズじゃねえ。この先クズにもならねえ。俺はさせねえ。俺の仲間は絶対
殺させやしねえ。俺の仲間は絶対に殺させやしないよ。すまん、ナルト。オビトの言葉をお前に教えた俺がまたブレるところだった。オビト、かつてのお前の意志は 今でも俺の隣にいる。今の俺にできることは今のナルトを守ることだ。行くぞ、ガイ、ナルト。俺たちでオビトを倒す。先のために。おっ、おう。 人にとっての害になるのだ。俺たちはそれを排除するだけだ。寒い。やってみろ。ナルト、向こうの方は大丈夫なのか。まだ暑い。でもなんとか B のおっちゃんと一人で止めてる。 さっさとオビトを倒して向こうの火星に行かなきゃな。目障りだ。随分とシャリンガンを使いこなせるようになったか。しかし、だが所詮借り物の目。 熱気が剥がれるのも時間の問題だ。分かっているさ。この戦いが終わるまで持ってくれればそれでいい。今度ははっきり分かるぜ。てめえの苦しがる顔がよ。距離を取るか。 世界がな。 なんだ？あれは？もしかして。ああ、ありが。